本来田安徳川家の出身で、もしかしたら将軍になったかもしれないような立場で越前松平家を継いだわけです。だから幕府を人体に例えれば、大名の参勤は骨の最大なるもの。骨を砕いてしまえば取り返しがつかない。納得がいかない春岳は当時最も英明と評判の高かった薩摩藩主島津斉彬に自分ここはしぶといいバントです。送りバント成功。ワンアウトランナー2塁。8回の表仙台育英の攻撃です。広岡さん、はい、やはり仙台育英6回7回もそうでしたが1点を取りに来る、そういってるというようなねプレッシャーかかってきますから。3番の入江初球を打っていきましたが伸びありません。セカンドフライです。車谷使いました。ツーアウトランナーは2塁です。4回に鳴門高校が5点を取って6対5、勢いに乗って中盤から後半へというところ、6回7回と仙台育英は得点を重ねました。3点差に広げていて4番のモローです。鳴門高校としてはもう